い、こんにちは、くんです。ということで、今回は、見てもらえばわかると思うんですが、でん、これです。こちらのね、キノコ、バーサス、タケノコ、皆さん、どっち派ですか？まあ、それだけでもね、まあ、ちょっと、意見が分かれるところかなと思うんですが、よかったらコメントにタケノコ派かキノコ派か書いてください。タケノコの山かキノコの沢です。ちなみに僕は、ごめん、キノコの人たち。キノコ派はないなと思ってます。はい、ということで、どういう風に今回遊ぼうかなっていうところなんですけど、今回は、キノコ派 VS タケノコ派で、アスレチックレースをやっていきたいと思います。アスレチックレースどういうルールかっていうと、まず、アスレチックの登っていく側、登っていく人っていうのを、それぞれ、まあ、そう、20人ずつ用意して、キノコ派の人が20人、タケノコ派の人が20人が、このアスレチックに挑戦します。で、アスレチックを早く登り切って、一番上に登り切るとですね、ここにビーコンがあります。これを壊せば、先に壊した方が勝ちになります。ただ、それだけだとただのアスレチックレースになるんで、それに、まあ、向上戦要素として、まあ、5人、弓と剣を持った人の、まあ、守護者を、ガーディアンを、置くことにします。なんで、まあ、そのガーディアンをかいくぐって、まあ、一応剣だけ持ってけるんですけど、そいつをかいくぐってビーコンを壊せるかっていうのが、それぞれの目標になってます。今、20人対20人って言ったんですけど、まあ、ガーディアン5人はね、別として、その20人は、普通にね、はい、じゃああなたキノコ派、あなたタケノコ派ってやっちゃうと、まあ、ちょっとね、心の中で、いや、俺はキノコと思ってるのにな、俺はタケノコと思ってるのになって思ってる人はかわいそうなので、選ばせてあげることにします。まあ、自分タケノコ派ですって人は、タケノコ派として、キノコを攻略するって感じですね。キノコ派の人は、タケノコを、まあ、攻略すると。まあ、実際にちょっとやっていきましょう。まあ、どんなものなのかっていうのをね、私は観戦するんですけど、どういう感じのアスレチックでどれぐらいの時間がね、かかってしまうのか。まずはタケノコからやっていきましょうか。第一の試練、迷える者は扉が開かん。あ、開かんって開くの？あ、ごめん、これ俺方言でさ、開かないってことを開かんっていう意味かと思っちゃった。ま、俺迷ってないのに開くのかなみたいな。これどこ行けばいいんだろう？ま、こっち、先にこっち行けばいいのか。先にこっち行って、なんだこれ？上行くのかな？これはまあ、全然行けそうだね。あれ？あ、変なとこ来ちゃったぞ。第二の試練。俺第二の試練来ちゃった。これミス？これ。第一の試練突破したんだけど、すごい早かったね。迷ってなかったから扉開いたのか。なるほど。行った！ちょっと待って。危な。あ、ここを攻略していくんだね。なるほどね。まあまあ時間かかり。やばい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 。あ、死ぬ死ぬ死ぬ。あ、これ死ぬわ。これ死ぬやつなんだ、絶対。はい。第一のところで死んだので、第一の試練ちゃんと真面目にやってみるか。ちょっとこの上が第一の試練なのかな。これは一体？これはなんだ？三つのレバーを下げる。あ、なるほどね。つまり、第一の試練、第二の試練、第三の試練、順不動でいいから全部やってレバーを下げてこいって話か。じゃあ第一の試練ちょっともう一回やってみるか。別の。なんだこれ。あ、長いね、迷路。一本道でずーっとだよ、ここ。おー、この中に行った。とりあえず時間を稼がせるスタイル？これ。あー、ここに通じてるみたいな。上行けんのか？上行ってみるか。うわー、これはすごいな。こっち側じゃなさそうだな。すごい、タケノコなんか迷路だね。あ、なんかある、なんかある、なんかある。これか。これが下がった。あ、レバー下がりましたって感じで今もう下げちゃってるけど。あー、なるほどね。で、今のが第一の試練か。第二の試練は？さっきのここだね。こっち行ったのが第二の試練か。第二の試練はここだね。さっき俺が死んじゃったここを乗り越えて、すげえ長えな。嘘でしょ。で、ここにレバーを下げるから、これを乗り越えて中入ればレバーが下がると。第3の試練ってどこだ。ボタンを探せ。あー、え、これじゃね。え、違う。あー、ここだったのか。はいはいはい。で、第3の試練、最後の試練、これは何、どうやって遊ぶの、ここ。で、どうやって行くの、これ。これに沿っていくのか。なるほどね。あんまやるとちょっとネタバレになっちゃうので、この辺にしておくか。てか、俺たちこれ、脱出できんの？あ、でも、小太郎が行ってる。お、行けねえよ。俺行けねえ。置いてかれたんだが。おい。あー、たどり着けそう。あー、あとちょっと。行けねえぞ、ここ。あー、行けた、ここで行けたのか。なるほどね。で、ここから、これで最後の試練への扉が開かれるはずなんだよね。あ、ここの扉が開かれるの。3つのレバーで扉が開け。で、ここ行って、中行くと、ん？これは？ああ、ここからぐるーっと上がってって、で、ゴールか。なるほどね。まあでも攻略できそうですね。じゃあ次、キノコですね、キノコ。キノコはね、俺チラッと見た限り、めちゃくちゃこいつら、俺、陰湿だなぁ、キノコは。マジで。なんじゃこりゃ。わわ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 わ。え、これキノコ陰湿ですわ。こういっちゃえばいいのか。よし、オッケー。で、なにここ。わあ、なんだこれ、なんだこれ、なんだこれ。ひどいな。あー、なるほど。それがあっていけなくなるってやつか。おい、はいはいはい。後ろ詰まっとるぞ。オッケー。一人ずつ行くことをおすすめします。ダッシュジャンプしたら楽に行けるよ。なるほど。わー、危ねえ危ねえ。あー、なるほど。これで下に落とされるわけか。最悪だな。うわ、詰まった。で、上に行って。まあ、ほんと一本道だね。赤のカーペットに穴が開いてるよ。は？
そういうことか。このシフト移動で突破できる。ま、マイクラだし。なんだこれ。あー、でも、そこまででも難しくない気もしなくもないな。ただ時間がかかっちゃう、多分これ。あ、こっちか。何黄色と黒は危険みたいな。何これ、どうやって行くの。え、どうやって俺ここ行った。あー、登れんのか、こっから。あー、行くよしだ。で、ここが、多分最終地点なのかな。うわー、結構来てるね、これ。よし、行けた。で、おいおいおい、最後にそこか。あー、で、ここに、ビーコンと。長い長いキノコ陰湿や。まあ、これ、レースシステムだからね、これ。レースシステムで、しかも、5人のガーディアンがいるから、その5人のガーディアンくんをね、かいくぐりながら、頑張って攻略してください。ということで、やっていきますか。はい、ということで、チーム分けしていきましょう。ガーディアン部隊ですが、まあ、PVP 強いやつを入れたいよね。まあ、タケノコは、それはまあ、タケノコ派なんで、タケノコ派のガーディアンは、まず、ビッキーでしょ ?GM9 でしょ、よしでしょ。いや、だから、八百長じゃない。あ、じゃあ、わかったわ。じゃあ、ファマス入れるからさ。わかった、わかった、わかった、わかった。あ、ファマスいないのか。あ、じゃあ、コタロ入れるから。コタロ。なら、大丈夫っしょ。じゃあ、コタロ入れたら。これでもうあれっしょ。制作者、あ、制作者ね。チルノくんか。まあ、ちょっとでも、これだとちょっと微妙だから、ちょっとコタロごめん。放り出そうぜ。あ、ポテチ強いよね。ポテチにしよっか。これ赤チーム、青チームだな。キノコは、いや、コタロ大丈夫、大丈夫。コタロキノコの防衛隊。キノコ防衛隊。コタロ、トミ、ツブガイ。ちょっとやりすぎ。ツブガイはやりすぎた。まあ、トラクロかな。あと、ミッショ君頑張って、あと。ミッショ君ちょっとまとめ頑張ってね。頑張って。これ勝っただろ、ね、これ勝っただろ。負けないぞ、これは絶対。あ、キノコ制作者か。あ、確かに。ミッショ君なしだな。キノコ制作者誰？コータン。あ、いいよいいよ。コータンにしよう、コータンにしよう。コータンにしようぜ。はい。じゃあ、タケノコ派とキノコ派で分かれてください。はい。どうぞ、オープン。おー、タケノコが多いか？あ、でも、トントンぐらいか。あ、これ面白いな、これ。せ、このゲートくぐったらすごい、青と赤になるんだ。なるほどね。あれ？ 17 対10だぞ。勧誘が来てるよ、勧誘。こっちこっちこっちって、ほら、ピンクヨシ、こっちだよ、こっちだよって。かわいい。めっちゃかわいい、これ。こっちだよ。みんな青チーム行こうって。あ、やばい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 。やばいやばい、押されてる、押されてる。あ、ヨッシー。あ、ヨッシーもうダメだよ。ヨッシーもうダメだよ。ヨッシー、赤チームだよ、ピンクヨッシー。もうダメダメ。もうダメだよ。殴りで向かわせるってのあんのか。もうダメだよ、ダメだよ、もう。もう入っちゃったんだから。どう入っても一緒だよ、もう。賞味リーダーキモすぎて赤チーム行きたくない。え、キモくないよ、別に。あ、14対25か。これで青負けたらクソ恥ずかしいぞ。はい、じゃあいいかな。あ、ダメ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 。ダメだよ。ダメダメダメ。ダメダメダメ。ダメ、一度決まったものは覆せないっす。ということで、配置につきました。お前なんだその配置は。トラクロが、ここいて。あ、粒貝。そしてなんか存在感を消え失せたトミー。トミートミー大丈夫か？多分トミー幽霊になってるな。はい、ということで、やっていただきましょう。どれくらいかかるんだろうね、これ終わんのに。防衛がいるだけでだいぶ違いそうな気がするけど、コータンはどこで守ってんの、これ。コータンここか。さあ、入ってきましたよ。あ、いきなり弓？いきなり弓当てられてんの？嘘！はすげえことになってんな、ここ。さあ、ここで、まず第一関門。あー、でも、うわー、これうざいな、これ。でも、弾なくなるっしょ、でもこんなんやってたら。でもこれさ、最初に殺してもあんまり意味なくね。すぐリスポーンされるで。さあ、もうだ、もう最先端のやつはどこまで行ってんだ？さすが GM9 か。もう GM9 が最先端か、これ。さあ、先頭の GM9 が、やっぱうまいな。相当速くね、こいつ。千夜くん。こいつやばいぞ、こいつの速さ。おー、もうラストっすよ。あれ？千役より先にもう行ってるやつがいる。ビッキー。ビッキー。ビッキーと卓球部、朝日。小太郎、つぶがい。トミー、何やってんのお前。俺なんか、チームに入れ、ちゃんと。このチームに加入しろ、ちゃんと。人集まったら行くぞ。だから人集まらないよね、なかなか。結構失敗してるよ、みんな。ほら。なんやかんや結構やられてる。あ、でもだいぶ集まってきた、だいぶ集まってきた。うまいね、でも。ここちゃんとここの一列絶対こう来るってところだけ撃って殺してる。新しく新規で来るのが結構めんどくさくなってるんだな。邪魔してる、邪魔してる、ビッキー。うわ、やばい。やっば。そういう邪魔もあんのか。うわー、ずるいなー。GO! さあ、チームビッキー GM9。いやー、これは辛い。もうだいぶさ、矢が損耗してるよね。こう、走行してる間に。トラクロだって矢打ってないもん、まだ。まだ矢残ってるよ、こいつ。矢フルで残ってる。こいつ、ね、顔から出すのやめろ、マジで。わかる？上にさ、線が出てんだよね。だいぶ来られてる、だいぶ来られてるよ。あ、やばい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 。来ちゃった。来ちゃったぞ。だいぶ、殴り込んできた。殴り込んできた。殴り込んでる。まずいぞ。下も見ないとまずいのに、これ。あ
あ、でも、なんとかしのいだな、今。危なかったぞ。まだね。おー、殴った。やばい、小太郎が死ぬ。これ人殺される方がやばい、これ。小太郎、お前、援護射撃ぐらいしろよ、お前。あれ?お、小太郎、お前、バカか?小太郎、やられてるよ。さあ、お、つぶがいがやられてる。あ、つぶがいまだ生きてるか。トミーがやられたのか。あ、時間は5分54秒でした。これを長かったと見るか、時間がかかったと見るか。どうなんだろうね。結構みんな頑張ってたと思うけどね。そこまでなんかこう、トロールは見えなかったけどね。だからどっちかというと、コータンが制作者はちょっとトロールかましてくれたって感じがする。多少、早めに死んだから。まあ、他はそんなにトロールは見えなかったけどな。ということで、後半やりましょう。5分50秒か。攻め開始。少な!キノコ組少ないぞ!ファース何傍観してんだ!はい。ってことで、おっと、こっちはいきなりいけないぞ!こういきなりいけない、いきなりいけない。ダメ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 、みんなテストライドしてねえだろ、こいつら。まずは下からだよ、みんな。まあでも待っててもいいけどね。こいつらが多分、何箇所かレバーがあるから、こっちもこっちもね。ここだね。このレバーを下げればいけるので。あ、でもまあ、第2の関門のレバーのところはもう差し掛かってるのか。第2、第3とあるけど、まだみんな行けてないね。まあ、一人でも行ければね。一人でも行けたらもう行かなくていいって感じだから。上から見てればめっちゃ間抜けなんだが、こいつら。はい。まだレバーが、あ、1個下がりましたね。レバー2の関門のレバーが下がりました。3の関門誰も来てません。3の関門誰も来てないぞ。大丈夫かここ。忘れてない ?3 の試練行けてないぞ。第3の試練。ここか。第3の試練が。あ、1と2をクリアすると第3の試練の扉が開きます。なるほど。で、1はクリアできてないと。ようやくクリア。おー、クリア。第1、第2の試練クリアしました。はい、第3の試練が今、クリア。クリアだけで、今向かってるね。なんかボタンがないって言ってるぞ。ボタンを押して、開いた。そして第3の試練の、もうそろそろじゃないか、これ。これ、この段階で2分やばくないこれ。タゲの、無理だろ、これ。5分50秒なんて無理だぞ、これ。さすがにきついな、これ。タゲの要塞のやばさが。確か、小太郎これクリアしてたよ。タッピーもこれクリアしてたよ、確か。もうすぐ。タッピー、いけない。阻まれている。いや、だから小太郎が知ってるから、これ多分。これは多分スルーでいけるはず。小太郎さん、あなた解いてたよね、これ。始まる前に解いてなかった。あー、オッケー。第3の試練突破。あとは上がるだけです。あとは上がるだけ。ただ、この上がるのが、めちゃくちゃめんどい。あ、ジームライン落ちてきた。ジームライン落ちたぞ。あれジームライン落ちた。これいけるぞ。これ赤いけるぞ、多分。もう一人いないみたいなもんだからね、これ、もはや。3人でめっちゃ撃ってる、ここ。ここがそんないけない。ここそんないけないってなってんの。F5 押して、F5 押したら普通にいけるらしい。これ、あれだね。意外と辛かったね、ここが。全然そんな辛くないと思ってたけど、こここんな辛いか。ファマス、あ、ファマスいった。強い、ファマス。今の勢いだ、今の勢い。あー、ファマス釣り続けなかった。ファマス今すげえかっこよかったのに。すごい諦めるな。頑張って。なんかさ、こう、あのさ、上手い人はさ、さっと、トミーとか上手いんだよね。トミーとか上手くて、でもファマスも上手いね。ガガガガってのも、なんかすげえ上手いぞ、ファマスとか。上手いやつはめっちゃ上手い。あ、今チャンス。お、トミー行った。トミーが行った。あー、あと一人来れない。あと一人来れてたら。上がれる人と上がれない人いるよね。なんか、ファマスクソ上手いんだよ、さっきから。すげー上手いよ。なんか、さーっと上がってってる一人だけ。上がれ方が違うんだけど。あ、上がってる上がってる。かなり上がった。おー、もうこれだけ上がれば。おっと一人スルーして抜けるやつがいるぞ。これはあー、でも間に合った。まあ、最悪。あー、でも、第二陣がいるからね。これで多分、トントンで死ぬんじゃないか、さすがに。全然当たってない。おー、これは死ぬ。あー、これで一人ダウン。そして、あー、これは、ビッキー生きてるけど、ビッキーどっから行ったらいいか分かんない。はい、ということで7分50分、ちょうど2分負けですね、これ。いやー、なんか敗因は完全にテクニックさ出た気がするな。上手いやつだってさ、いけてない人まだいけてないよ。いけてない人ずっといけてないからね、まだ敵いなくても関係なくいけてないよ。いや、なんかあれが上手かったよね。ファーストが意外と上手かったよね。なんかびっくりしたわ。シュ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 って。ということで、今回は、タケノコの勝利って形になります。ということで、また、もしなんかやってほしいネタとかがあれば書いてください。ということで、